今回は家族カレンダー by ジョルテの応用編として使い方を徹底的に教えちゃいます。スマートフォンやタブレットで人気のシステム手帳アプリジョルテにテレビ連動機能がついたスマート TV ボックス版。家族みんなのスケジュールをテレビの画面上で管理できたり、テレビと連携した機能も盛りだくさんですよね。ジョルテカレンダーをさらに深く使いこなしたいと思います。もう私十分すぎるほどジョルラーなんですけど。じゃあジョルテストを目指してください。私の興味のあること、予定、情報を追加してみますね。例えば何がいいかな。リモコンの黄色ボタンを押してカレンダーを選びます。食べるのが大好きなので、お料理、ビデオパス、プロ野球、サッカー、コンサートの日程。乗り気じゃなかった割に欲張りやね、あんた。で、カレンダーに予定が埋まると嬉しいじゃないですか。お天気も追加で。テレビはいいの？番組表から予約した番組がその日付のカレンダーに予約と表示されてて、分かりやすくて助かります。番組名を選択すると予約概要が表示。予約消去や予約詳細を設定したりと操作は簡単です。パネちゃん、ほんとテレビ好きね。そうですよ。その日に見切れない番組は録画しておきます。録画が完了して1回見た番組は録画で、まだ見ていない番組はニューとカレンダー上に表示されて便利なんです。番組名を選択すると録画概要が表示されます。録画の場合、初めから再生、途中から再生の両方が表示されます。ニューの場合、初めから再生が表示されますね。ポチッと押すと番組が始まります。ジョルテがあれば毎日がさらに充実しますね。